はい、おはようございます。和道です。今日は2018年6月の24日日曜日かな。日曜日の、朝の5時41分です。よろしくお願いします。私はですね、今、帰宅をいたしました。お疲れ様です。いや、応援してくれたこと、本当にありがとうございました。惨敗でした。ゆう、お疲れ。お疲れ様、とくろさん。ちょっとね、いろいろあって、捨て頃の解説枠、やっぱり、やってからじゃないと寝れないんで、お礼を言いたい、リスナーさんもたくさんいるんで、あとね、試合を、ちゃんと振り返れてないんで、ちょっと、反省しながら見たいと思います。音聞こえますか？いや、本当にごめんね、みんな。ごめんねっていうか、ありがとね。見ましょう。とりあえず。とりあえず見ろ。見よう。どうだったのか。いやいや。セコロ2どうだった？音 OK ありがとう。こんな感じだったんだ。っていうか、今回なんかすごかったよね。映像良かったよね。なんかプロっぽかった。なんで紹介されたんだろう。マイナス面であるスタミナも克服しをてきカッたトと、されてそういるうな。ことで本日に合わせてきております。じゃあそれでは行きましょうか。さあ始まりよました。けた。左のモキニフッさん、ク、ジャブ、ナオキニジャさんブ、も見えてますジャブ。ね。ですね。だから顔つき変わりましたからね。これはえぐい。俺こっから記憶ない。これは豪快にいったんだね。あ、そう、こんな感じだったんだ。振りかぶ、こんなんなってんだ。ワミツさん、お疲れ様です。こっからだ。ちょっと待ってね。こんなんで金はまた強くならないと。金？1対1が多分ね、今まだ寝てないからあれなんだけど、多分もう交通事故みたいなもんだから、多分ね、明日地獄だと思う。明日だね、明日。地獄なのは。まあ、正直首ガチャガチャになると思うね。首ムチ打ちだろうね。もう、上向いたらね、ギギギギって音する。ギチギチみたいな。もうこれ多分、明日はもう起きたら首動かないと思うね。しょうがねえよな。ディフェンス下手くそだ。金村さん送りと、ああ、とんでもないです、とんでもないです。とんでもないです。なんか、金村さんにはいつもお世話になってるんで。言い過ぎじゃないですよ。セコロお疲れ。マルーンありがとね。応援してくれて。今回あるでしょ？タイムシフト残ってないでしょ？どこにも。ちょっと、とりあえず見せて、高画質で見たかったんだ。どんな感じに負けたのか。気がついたら終わってたんだよね。これか。ああ。左フックだ。左フックを、もう位置変えてる状態で受けてんだ。ジャブ。で、こっから入ろうと思って、ジャブ。避けて、ボディが効かないんだ。ボディ突っ跳ねたんだ。避けた。で、プッシング。これがダメだ。右が振り抜く。ダメだな。右だな。この前の右だ。ここで、左フックか。左フックが大振りすぎるんだ。カウンターだね。カウンターだ。
天下ありがとうね。お疲れ様です。今さまだ飲んだ化け物だな。ガードが低いね。絶対勝ちたいと言ってましたけれども、ボディが少ない。我々近い人間からすると、二人とも顔つきがね、ここの1ヶ月ぐらいでだいぶ変わってきましたね、体つきも。ここで直樹さん押し込んでいくか。お疲れ様です。ありがとうございます。アイテム。いや、首だけだね。首が、要はさっきの一発の首だけ。あと唇、下唇切れてるけど、こんなのは、こんなのザラなんで、首だけ危ないですね。ありがとうございます、ボツさん。ありがとうございます。わざわざ来ていただいて嬉しいです。ここで何秒？打ち負けてるね、完全に。スタンディング取ったと思って手挙げてんだ。スタンディング取ってねえんだ。勘違いしてるな。そうっすね、下からじゃないとダメっすね。カットなって全部頭狙ってますね。ちょっと待って、楽屋で泣いてた話やめてくんない？アンコロ、え、それ誰言ってた？俺泣かないよ。俺和道だよ。俺が泣くねえ、ちょそれないでしょ。誰が言ってたの？俺が泣いてたって。俺和道だよ。サイコパスだよ。いや泣かないでしょ、ジャストミート。サイコパス和道は負けて、しめしめって思ってたから、美味しいなっつって、また美味しいなって言って、もうほくそ笑んでましたよ。泣くほどほくそ笑んでましたよ。やめてください、本当に。便所が泣いてたんですよ、本当。やめて、本当に、そういう、泣いてたとか、もうそんなのあるわけないじゃん。アドタン泣かないから。なんだっけ、ワドタン泣かないの。はい、次行きます。泣きません、ワドタンは。ちょっとタラちゃんが入ってました、今ね。タラちゃんちょっと入ってました。ちょっとタラちゃん入ってました。さあ、ただ両者も少し涙出た。トグロありがとう。挨拶は、ね、出してますよね。はい、泣かないから。あるうらら枠じゃないよ、もう。アイテムありがとう。勝手にさ、春うららにしないでよ。悔しいよね。めちゃめちゃ悔しいよ。2ラウンド目はどうだ、攻めてっか。ボディから行こうとしてんのか。打ち合いか。行け、よし、いけ、そこでぶっ飛ばせ。パンチもだいぶ重いらしいんでね。まあ満席でしたね。身長170ジャストス。うわぁ、ここね、倒れるかと思ったけどね、もうね、絶対倒れたくねえと思って。よっしゃ、入った。いけ、記憶ねえんだよな。いけ、よし、いけ、ジャブ、ワン、ツー。あ、もらってんな。ここはね、ガードしてたんだよ。でも手出すの遅かったの。手出してんだよ。ここで行け、バカ、押せえよ。くっそ。ここね、亀でね、遅いな、やっぱ。レフェリー入っちゃったんだよね。ここで行くんだよ、右。ほら、レフェリーさん殴っちゃったんだよ。怒ってるでしょ。
レフェリーさんを 聞いてるでしょ。レフェリーさんごと殴ったんだよ、俺。亀作戦で思いっきり見て、右出してるでしょ。ほら。これはね、レフェリーさんごめんなさいだよ。レフェリー。これはやってしまいましたね。お疲れ様です。ヤフピーさん、お疲れっす。判定悪くなるって2回ダウン取られてっかんな。完敗だよ。いや、必死なのよ。バチンバチン入ってんな、俺。ワードファイトって言ってくれてんな。お疲れ、ヤナラッキー。いや、でもね、いや、なるほどね。ありがとうございます。手頃楽しかった。嬉しいですね。ありがとうございます、初見さん。まあ、どうすか、皆さん。今回の捨て頃、閲覧ね、3万いかなかったのはちょっと悔しいんですけど、楽しめました。なんだかんだね、なんだかんだ、いいおっさんがね、青春してる感じはあったよね。捨て頃楽しかった。ああ、よかったわ。よかった。もらいすぎだな、ちょっとな。もらいすぎだな。いや、もう次はないって、もうほんと。もう正直さ、もう正直ないでしょう。初見さんいらっしゃい。楽しんでってください。いや、もう全部出しちゃって、もう全力で負けたんだって。ああ、ちょっと熱くなるもんありますよね。興奮しますよね、やっぱり。素人同士といえども。ねえ、いや、たらればだよ。もう全部出したよ、ほんと。あっという間に終わったよ、4分間。あ、楽園さん、ありがとう、応援してくれて。ヤピピ、ありがとね。みんなありがとう、本当に。会場でもすげえみんなに声かけてもらって。第一試合ってことですか、パパさん。ボクシングが形になってきた和道さんがエクササイズレベルのアギニーさんに喧嘩でやられたという印象。喧嘩だね。レフェリーさんにはいいパンチ。ね、レフェリーさんごと殴っちゃったね。こういうとこだよね、俺の悪いところはね。いやね、でもね、なんていうのかな。なんだろう。なんつうんだろうな。なんか全部出して、あー、どうもどうも、アドッツです。いや、見に行った方がいいですよ。生全然違いますよ。今回ね、画質いいし、カメラも複数台だったんで、すげえいいっすね、このカメラ。雅さんの戦い、第1試合だっけ？俺ね、ちょっとね、この試合の後、いろいろあって、4試合、5試合ぐらいずっとね、ちょっと見れなかったんですよ。理由があって。ちょっといろいろあったんですよ、忙しくて。だからね、誠司さんの試合から見始めたんだよね。だから勝敗が全然分かってない。まあ、誕生日プレゼントだね、本当にね。敗北プレゼントしようと思ったら、思いっきりがっつり勝利プレゼントしちゃったよね。リーチも長かったとかね、もう、なんだかんだ言う。
なんかもう気じゃなくて普通に喧嘩で負けたよ。チャンピン負けたの？チャンピン負けたんか。俺ほらもう裏でスタンバっててあれだったから、あのね、要は誠司さんからの試合以降の結果分かってないんだよね。誰の試合、辰彦がえぐかったって聞いたよ。辰彦がめちゃめちゃ無双してたって聞いたけど本当なの？マジか。どうもどうも、よいこさんお疲れ様です。物販ありがとうございました。やばかったらしいよね辰彦。控え室で泣いてないでしょ。サイコパスだよ。泣かない泣かない。ちょっとうんこしてたんだよね。うんこ、あのご飯いっぱい食べたから寝不足だったから、ちょっとあの急にお腹下っちゃって、いや光くんはスターだよもう。辰彦はマジで良かったな。お前と違ってうるせえよほんと。飯うまだろ麦ちゃんとか。お前もうほんと超悔しいんだけど。うぜえ麦ちゃん、マジうぜえ。バブー良かった。誰の試合見ようかな。いやもうね、正直ね、もうこんだけやってさ、あれだよ、もうねえよ次は。いや悔しいよね正直言って。いやいや関係ないよナミさん、関係ない、全然関係ない。桃の花が強かったんだ。今回結構じゃあ楽しめたんだ、全体的に、みんな的には。ステゴロ2、誰の試合見ようかな。なんか辰彦がえぐかったって聞いたんだよね。ナーボーレイン、これは見たな生で。ねえ3ね、見たいよね。観客席で見ます。セコンドに誘われないかな。あーご、顎がずれる。ステゴロ見て初めてワズさん来た。ああありがとうございますジルシさん。連絡がつかない。あーロハコさん、辰彦見っか。じゃあいや辰彦見ようか。辰彦見よう。いや辰彦ね、どんなえぐかったらしいよね。見ます。辰彦ん何の CM？ ほら体あり、知らないよ、忙しいんだよ俺。キックボクシング2分2ラウンドを行います。まずはクロスチーム、ジュンさんいらっしゃい。マルンありがとう。アドーさんに電話してもね。あーはいはい、俺フワッチね10日ぐらい離れてたんだ。10日ぐらいね、そう連絡つかなかったんだよね。申し訳ねえ。辰彦強いのは知ってるけど、えぐいんだよね。えぐいんだよ、ね。ありがとうジルチさん。負けたよ風来も。なんだ死体蹴りしに来たのか。悪趣味だなおい。死体蹴りか。うわ気合入ってるわ。うわいい顔。もう始まるんだ。はい。うわ笑ってるよ。ノーホガード。肘入れた。肘入れた。すげえ強い。おー、肘入れた。喧嘩じゃん。来年は出ないっす。インバイターはあと無理。もう出ないよ。うお、肘えぐ。うお。肘。えぐ。えぐいな、強えな。俺普段からパイパン。
プライベートパイパンだから。肘ありだよ。うわ、マジかよ。モロ入ってんのに効かねえ。うわ、マジか。すっげえ、すっげえ、えぐ。えぐ。なにこれ。うわ、一発かよ。マジかよ。マジかよ。あ、本当だ、2分56秒だ。神に愛されたですな。和蔵さんもこれくらいやってくれると思ってた。コメントに困る。いいよ、別に叩いて今日は。もう一回見よう。リスナー投票で選ばれた選手になります。うるせえな、負けたんだよ、黙ってろよ。全力でやって全力で負けたんだよ。うるせえな、バカ野郎がよ。こんなにおめえら強えんだったら勝手に出ろよ。もうもう無理だよ。2回もやって全力でやってボロボロに負けたんだよ。おい、ほっといてくれよ。首が痛えんだよ、こっちは。バカが。うるせえな。ボクシング経験者ということで。で、一方、辰彦選手、現役の。笑わらじゃねえよ。笑うところじゃねえだろ。全力でやって、全力で負けたんだよ。うるせえよ、バカが。諦めてちゃダメじゃねえんだよ。試合終わったんだよ。それもう試合中だから。練習中とかの話だから、諦めちゃダメとかじゃないの？出ねえっつってんだから、終わったんだよ、もう。いい加減にしてくれよ、もう。もういいだろうがよ。春うらら的なポジションじゃないです。勝手にみんながそう言ってるだけなの。いえ、もう終わりだから。もういいっす。もういいんで。もう、はい。負けです。弱いです。もう、口の中ボロボロです。はい、もう出ないっすよ、無理っすよ。花火ありがとう、花火ありがとう。来年頑張れ、出ねえよ、バカ。誰だったら勝てるんだよ。なんかいるだろ、トムソーヤ池上とかよ。じゃあよ、トムソーヤ池上とか荒野とか、あと誰だ、弱えやつ連れてこい、弱えやつ。逃げたじゃねえんだよ、もう。逃げたじゃねえんだよ。弱いやつ連れてこい、弱いやつ。もう出ねえよ。うるせえな。一方、ラウンド1。一方ね、辰彦選手の、セコンドが、K1 クラッシュのプロ格闘家の原田さんが、セコンドを追加し、うるせえよ。えぐいな、この肘。辰彦選手、絶対負けられない。うるせえや。この試合、えぐいね。ノーガードからの右ストレート、超かっこいいんだけど。いや、チンガチン肘入れてるね。この試合、えぐいな。超かっこいいんだけど、辰彦。何回でも見れるな。うお、うわ、かっこいい。なり敗者がいなければ勝者はいねえから。ナイスフォロー。いいよ、疲れてんだよ俺。これ俺ってことにならない？グローブ似てるし。ダメ？みんなの妄想力でグローブが一緒ってこと、これ俺の試合にすることできない。誰かさ、これこのここの名前の部分変えることできないの？この人、この人、この人。これ、和道って書いといて。ならないのか。ならないの。ならないんならいいや、じゃあ。
はい、ならないね。なんなのもう。じゃあどうすりゃいいの。ダメなの CG と か顔だけ俺にYouTube に申請しよう。なんかこう偉い人に聞いてみよう。超かっこいいな。なんだこれ。いててててて。まあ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 。22,703 か。すげえな。ちょっと去年よりは落ちてる感じか。デンプシーロールなんか出してねえから。ワンツーしか出してねえよ。ワンツーしか出してないでしょ。デンプシーロール出た？出ねえわ。顎痛いわ、ほんと。顎痛し。なるほどね。いやいやいや、もう来年とかないっすよ、もう。もうボロボロっすよ、もう。もう正直で、もうね、もう全力でやって、全力で負けたんで、もう、ダメっす僕は。もう他の人にしてください。出て後悔はないね。出て後悔はないっす。後悔はないっす。フライボ後悔ないよ全然。正直もう強かったっす。相手直樹兄さん強かったっすね。まあ、練習したことね全然できなかったね。本番にひたすら弱かったな。デンプシーロールやってほしかった。いやいやもう本当にやんない。あれだぜ、日高さんから借りたやつだから、チャンプのユニフォームだよ。いや本当にやんないっす。もう勘弁してください。もう嫌です。痛い思いすんの。首痛いし頭痛いし顎痛いし。本当ありがとうございます。僕ボクサー無理っすよ。本当にいい経験になりました。いやもう本当今回勝ちだったんで。はい、ナーボ強かったね。いや体格とかじゃないですよ。喧嘩に弱かったんで。今回ガチで練習した試合も頑張ったとかじゃなくて、もう勘弁してください。本当僕のこといじめんの。お前らさ、俺がさ、殴られてるところ見たいだけでしょ？なあ。もう分かってるから、ぶん殴られてるところ見たいだけでしょ？もう嫌なんだよ、もう。もう今回マジで勝てると思ってたけど、全然だったから。もういいっしょ。死体蹴りは。やんない。絶対やんない。もう決めたから。心痛かった。優しい。スタミナの問題。スタミナね。いや、結局あれでしょ、強いやつ。直樹兄さんが強かったんだよ。強かったよ。1回目のさ、パンチ食らった時さ、1回目のパンチ序盤にもらうじゃん。あっからもう覚えてないもん、何にも。あっから何も覚えてねえよ。せこのね、盛り上がるよね。あっから何も覚えてないよ、俺。どの辺だ？これか。これ。寝落ちもくり了解。あと。いや練習してるでしょ。練習してなかったらこんなんなんないでしょ。ていうかカメラ複数いいな。
かっこいい。ナナリー優しい、優しい子だね。ボディが、ボディをプッシュで返したんだ、すげえな。首はじけとんねんじゃねえかよお前。おい、お前らよ、これ交通事故のレベルだろこれ。ここまで行ってんだぞ。絶対明日首動かない。あのさ、笑うところじゃないんだけど、なんでこれで笑えるのお前ら。本当にここまで首えぐれてんだぞ、なんで笑えるの。いやもうマジでこっから記憶ないから。本当にまた負けたんだよ。うるせえな、笑ったじゃねえよ。首ってこんな角度にならないから。首ってなんで笑うんだよ。もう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 俺ボクサーじゃないし、押すもうだ。ああひどいねこれ。パンチ見えてないからこうなってるんでしょうが。これパンチ見えてるように見えるねえ。パンチ結構見えてたように見えますこれねえ。これパンチ全然見えてっからって、見えてないからこうなってんの。見えてないんですこれ。漫画の息だからこれ。これわざと負けたわけねえだろうよ。しかもレフェリー殴ったからね、それは怒られるわね。結構避けてた？本当に？本当に？やっぱ寄り目は視界が狭いっていう説は本当なのかな。アパっていうかボディが少なかったし、まあまあまあもう負けっすよこれ。全力でやってこれなんだからもう無理っしょ。ヘタレだよヘタレ。だって素人に負けたんだよ。いやもう50万とかじゃない、もう怪我したくない、もう死ぬよこんなの。無理だよ。デンプシーロールはね、視界、もっとサイドステップ踏まないとデンプシーじゃない。ただのフックの連打、あれは。負け客キャラとか嫌だよ。背中見せてた？相手。そんなシーンあるの？パワー負けしてるな。俺ね、1ラウンド目で1回取ったと思ったんだよね、ガツガツいった時。だから手上げてるんだよね。ほら全然ただ止められただけ。ダッサアスペ炸裂でしょこれ。俺相手がスタンディングダウン取っとる、俺ラッシュ決めたと思ったらただのストップだからね。これバッチバチ殴ってんの、バッチバチ殴ってる。これよ、ただのファイ、はい、ただのファイ。コーナーサイドからのこのこ出てきたでしょ。もうコーナーサイドでもうほんと恥ずかしいよね。いやだから、いやいや俺ガッツガッツ殴ってたから取り返したと思ったのよ。ここ見切れてるけどガッツガッツ殴ってんのほら。で止めたから、わかる？
なんで俺の攻撃シーンが見切れるんだよ。明らかに攻撃してんじゃん。なんでこれさ、カメラマンどういう、ほらバッチバチ言ってんのよ、ほら。それ客もポカーンってなるわな。はっついよな、ほんとにな。いや、わかんない、なんで飛んだのか。うん、2ラウンド行ってから勝つのかなっていう雰囲気あったの。いや、やってる本人は一瞬で終わったからね。おはよう。でもダッサとかやめてくんない、ハッズとか。本人が一番わかってるから。もう人に言われるのが一番傷つくから、わかる。飯馬とかないから、もう本当にもういいよそういうの。麦ちゃんいいよ、フォローになってない。あ、試合見に行ってたんだ。 T シャツ買わなかった。T シャツ買って、ねえ、カズさんに申し訳ねえよな。ボクサーもわけわかんないところは多分ね、俺取ったっていうことだと思うよ。これが2ラウンド目か。もうダウン取られてるから取りに行くしかねえと思ってるよね。もう泥仕合だよね、こっからは。なんで止めんだよ、殴らせろや。バッチバチ殴られてんじゃん、吹っ飛ばされてん。パワー負けはまあしょうがないよな、体重と体格ちげえから。いけいけ。いや、痛いっつうか、この時は痛くないけど、終わった瞬間首ガチャガチャだよね。首ひねると足は動かないんじゃん。首クリンチなんかな、抱え込んでないと思うけどな、どうなんだろうね。ここでレフェリーさんごとボーン。そりゃ怒られるわな。亀作戦で。ここは面白いね、ちょっとね。で、亀で耐えて耐えて、ガードガードからの、行くぞーって右でボーンって、レフェリーさんが、おいって。めっちゃ、俺ダウン、え、ちょっと、俺ダウン、え、俺殴ってんのに。あ、そっかそっか。ダメだ、打たれてた。俺もよくわかんなくなってるわ。スタンディングダウン取られて、レフェリーボーン。それスタンディングダウン取るわ。レフェリーごと殴ってっかんな。背中見せたってよくわかんない、俺。レッドカードっていうか、反則にも程あるよな。ネタが多すぎるんだって。ガッツポーズとかさ、一発目のダウンとか、レフェリーぶん殴るとか。これ顎もずれるな多分。あー、ここか。まあ直樹兄さんも満身創痍なんでしょう多分。早えな2分って。路線変更とかないから。いいんだよ、好き勝手言っていいんだよ。笑え笑え笑え、笑うがいい。笑え笑え。全部ネタだから、もうこっちは。配信投げんだよ。全部ネタ。弱いっすよ。いいっすよ、弱いよ。改めて見ると面白いね、自分の試合ね。こんな感じだったんだ。いや、強かったよ普通に。パワーめっちゃ、だって首弾け飛び方すごかったもんね。
まあいい思い出になりました。本当に応援してくれたリスナーさんありがとうございました。最高の思い出になりましたよ。試合終わってからね、今帰ってきたところなんだけど、5時ぐらいまでね居酒屋にいた。でオレンジジュースずっと飲んで、刺身腹減ってんだよね、ぶっちゃけ。刺身とね、何食ったっけな、刺身なんかつまんでたね、刺身チヂミサラダなんかつまんでた。互角じゃないよ、互角じゃない、マルーン、それは相手にすれよ。うん、ありがとうね、気持ちすげえ嬉しいけど、あ、向こうの勝ちだよ、うん、最後最後、いやいいよいいよ、トンちゃんありがとう、気持ち嬉しいけどな。だからお前らさ、なんでまだやらせようとすんの、もうなんでまだやらせようとすんの、もういいって、俺はもうさ、もういいって、俺もう殴り合い向いてないんだって。ねえ、なんで向いてないやつにやらせようすんの。達彦みたいなかっこいいやつ見ようよ、ドレさんとかクモンとかヒカルくんとかでいいじゃん。こんなんなる男見たことある？俺ボクシングの試合でこんなん見たことないよ、このこんなの。もういいでしょ、いやもういい、もうもういいよ、引退とかじゃなくて、そもそも俺引退とかじゃなくて、じゃあ捨て頃に引退とかいう制度あるの知らないし、いやいや、もうやん、本当にやんないから。お前らね、捨て頃の怖さ知らないんだよ、トレーニングの辛さ。閲覧かそってね、トレーニング辛くて、しまいにはボコボコですよ、全力で。いやもういいいいいい、もう無理無理無理。っていうかギャラ、ギャラ、ギャラどこ行った？のんちゃん俺のギャラ、のんちゃん紙袋俺、あーそこにあんのね。これでお前1万5000円だぞ、おいなあ、これで1万5000円だぞ、無理だよこんなの、やだよ、もう本当にやんねえから、無理、来年出ません、今後出ません。なんでさ、第1回のギャラがさ3万だったのにさ、今回のギャラなあ、無理だよ、やだ、もうやんない。何ギャラ高いって、お前1万、このソリ、このソリ1万5000円分かかってんだよ、これ、この映像に、この映像、この映像の俺の、お前らさ、じゃあ俺がさ、分の1万5000円払いに行くからさ、この反りできるか？この反り。グローブつけてこんだけぶん殴られる、直木兄さんにこの反りぶん殴られるやつやる？やんないでしょ？唇とかズタズタだよ、今。名前売れてよかったじゃん。うるせえよ、もう。フォローになってねえよ。うん。もういいから、そういうの。これ。記憶飛んだ、本当に。もう、荒野も池上も嫌だ、もう、もう本当にやらない。もう、もう、喧嘩強い人いっぱいいんだから、他当たって。もう、もう、もう、うんずりだから、喧嘩弱いから、もう、認めたから、もう、俺、いいよ。嫌なんだよ。拡散すんなよ、これ。美しすぎるとかないから。得点、そういう得点を競う競技じゃないから。ありがとう、本当に。鮫島さんすっげえ楽しかったっつってた。捨て頃最高っつってた、最後。あんだけワンの時悲観してたんだけど、捨て頃めっちゃいいじゃんって言って。これめっちゃ楽しいじゃんっつって。すっげえ喜んでくれてて。すっげえなんかそれがね、嬉しかった。ヒカルくんと殺す気？俺ヒカルくんとスパーやってるから、ヒカルくんとなんか絶対嫌だよ。っていうかもう出ない、次は誰とかじゃない、出ない、出ないって。池上だったら勝てるな、だと思うだろうな、あだと思うだろう、もうね、いいんだって、だと思うだろう、もうないんだって、ない、出ません。あ、ルールね、総合ルール、キックボクシングルール、ボクシングルールっていろいろあるよ、ブラジリアン柔術とかいろいろあります。
ハンターシスターバケモンじゃねえか、めちゃめちゃ強えよ本当に。金梅さんどうなったんだろう。金梅さんはあのキャスバーで山津さんに引き継いだ。いやもうないっすよ本当に。クモンの方が強いでしょうどう考えても。サメ島さん試合終わりからバッドサイン出してアピールしていいセコンドしてた。どういうことバッドサインって。そんなんあったの。いや前から決まってたよ、ヒカルくんとクモは。だからヒカルくんは2試合やる前提でスパーやってたもん。あ、危険っすよ、危険っす。どれだけ危険か見せましょうか。いきますよ、これくらい危険っすよ。いきますよ、いきますよ。あれ、なんスローモーションの。ちょっと待ってね。いくよ、どれくらい危険か見ます。いきますよ、見逃さないでくださいね。いきまーす、ドン。はい、事故。いくよ、ドン。これ危ないと思いません？このスピードでドーン。大の大人ですよ。だから笑うなっつの。なんでさ真面目に、はいドーン。ほら何回やってもこれだから。あのさ、俺が出たくないっていう気持ちわかんねえんだよ。こんなんなんだよ、こんなん。この体勢になったことある？30過ぎてないでしょ。ドーン、ないでしょ。きついから、反ってますから。映画監督関係ないね、映画監督関係ない、全然関係ないね。映画の要素、あーもうドーン。拍手、拍手ね、それは拍手するわ。こんな綺麗な服見たことないもん。それはドヤるわな。最初ねうまく避けてたのに。なんだ、10秒ぐらいで初なんか、CG じゃないよ、金かけないよ。ハリウッド仕込みですよ、ハリウッド仕込み。ヒカルくんはもう勝ったよ両方とも。ヒカルくん YouTube にあるよ、ステゴロ2いっぱい乗ってるよ。ヒカル、ステゴロ2、3倍目ヒカル、2試合あるから。結論的にどんな勝ちパターンが必要だったの？結論的に全力でやって、全力でぶつかって負けました。勝ちパターンないかったんですよ。あのね、手加減なしってさ、手加減してるように見えます？これ。ねえ。これ手加減してるように見えます？あのね、CG でもないし、手加減もないし、どう考えても思いっきり言ってるでしょ、これ。なんでわかんないの？自分の目を信じて。あなたの瞳を信じてください、もっと。首痛いの。所持金77円はガチだからね。反省点？反省点？生まれてごめんなさい。申し訳ないです。手加減なんかしてねえよ、全力でやってんだろ。知らない。 MVP100 万ぐらい入ってんじゃないの。刑事訴訟の疑い、どういうこと。ヒカルくんいつも所持金少ないんだ、すぐ酒に使っちゃうから、ね、まあ満喫生活結構金かかっかんね。あの歌舞伎町だと3500円ぐらいかかんの、12時間、4000円ぐらいかな。でまあ飯食うでしょ、1000円でしょ、5000円飛ぶでしょ、3食食ったらまあ 2食食って2000円でしょ、タバコ吸うでしょ、まあ1万ぐらい飛ぶんじゃないの。なんでダンカンさんにこのこと言うんだよ、関係ないでしょ。ダンカンさんダンカンさんに殴られましたっつって、なんだよ、なんだよ、ダンカンと何の関係があるんだよこの映像と。うるせえよ、ほっとけよ。いや家は借りない、旅配信が待ってるから。この後なんでダンカンさんにこの部位見せなきゃいけないの、おかしいだろ。
あ、まあ怪我障害残ったらシャレになんないよ。本当だよ、本当本当、命がけだよみんな。このガッツポーズもさ、ちょっとちょっと、これ寒いなこれなんかこのガッツポーズ、ダウン取ったと思ってガッツポーズの後のファイッが面白いよね。レフェリーの冷静な感じ、バチンバチンバチン、イエーイファイッ、後ろ向いてるからね。ええってなんかもう3回あるね、初っ端のダウン、勘違いガッツポーズ、勘違いガッツポーズ、そして最後のレフェリーぶん殴るっていう。周りの声聞こえなかった、正直ね。聞こえたのはカズさんのガードっていうのと、左フックっていうのと、ガードっていうのと、いやガードを上げなさいっていうのと、体振れっていうのと、ボディ、左フックのボディ、左フック左フック、これ左ボディの合図なんだけどっていうのと、なんかね、殺せ殺せっていうなんか声がすげえ残ってる。殺せ殺せって声、あれ普通にムカついた。誰なんだろうあれ言ってたの、うん。グッズはどれくらい売れたか、ちょっとあれだよ、赤字だよ、うるせえよ。試合後会話、会話、いや会話なんかしねえよ、うん。捨て頃ってね、素手の喧嘩って意味、捨てっていうのが素手だから、武器を持たないで拳だけで正々堂々殴り合うっていう、捨て頃っていう、喧嘩、ゴロっていうのは喧嘩のこと、素手の喧嘩って意味だね。武器禁止ってこと、ドスとかナイフとかバットとか、そういうの、チャカとか。次はないっつってんの、バカなの、うん。そう、捨て頃は、うん、全くの素人がボクシングの真似をするってわけ。そうっすね、そういうことっす、うん。要は配信者同士いろんなルールでぶん殴り合わせるってこと。のんちゃんはのんちゃんはこれが VIP 席だから、ちょっと待って、のんちゃんは逆だな、この辺、この辺にいるはず、こっち側のこの奥の方にいた、うん。いやいや、ここまで遠くなって300人の声に紛れたら声は聞こえんよ、うん。仲良くする理由ないもん別に、直樹兄さんと、うん、友達作りに来てるわけじゃねえんだから、なんで俺が直樹兄さん仲良くすんだよ、うん。いいだろ、仲良くする必要なんかねえんだから。ないよ、テルはもともと仲良かったのに組まれたの、直樹兄さんの関わりないもん俺別に、仲良くする理由ないでしょ、テルはもともと付き合いあったんだから、うん。いやだから直樹兄さん強かったよ、うん、うん。うるせえよ、あ、いやだから負けると予想してて、だからまあ予想が当たったんでしょ、見る目あるんでしょ、格闘技やってっから分かってるんでしょ、格闘技のこと、直樹兄さん勝つっていう風に呼んだんでしょ、うん。よくやってないじゃん、負けだよ、全然ダメだよ、うん。
負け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 。達彦すごかったよ。達彦っていうか一番、俺今わかんない、一番とかどうかわかんない、すげーえぐい試合やってるよ。えぐいよ達彦、超かっこいいわこれ。何これっていうぐらいかっこいいよ。試合後は体がすっきりしなかった。体がすっきりっていうのがよくわかんないけど、いや全部出し切ったよ。全力でぶつかって普通にまあ負けたなっていうか、うん、これで誰が楽しいの。いやまあ楽しいから、まあ楽しいと思ってる人が 22,487 人いるんじゃないですか、日本全国に。見てるってことは、で観客に300人お金払ってきてるんで、300人のお客さん楽しんでるんですよ。うんうん、なんで次はないよ、もうだからもうナイス。すっげえ笑いながらぶん殴り合ってるもんね。すげえな達彦。すげえな。 DVD の特権どうなんだろうね、買うのみんな。俺はまあ欲しいけど、まあ俺は自分の買うよ。5000円つってたかな、5500円つってたかな、うん、うん、殴りやすよ、うん、うん、いやあの得点は楽屋の映像で、あの金梅さんがリナ猫を口説きまくっておっぱい揉んでる映像とか、まあ楽屋の動画っすね、うん、楽屋とか試合のインタビューとか編集が入った映像が入るみたいですよ。うん、桃7がそんな良かったんだ。次はないです、もう本当にやらないって、もう勘弁して、次やらないよ。いやいやいや、体重差いいよいいよ、ダンボさん。俺飲んだんだもん、強かったよ。うん、おはよう。おはよう。寝技とかやったことないから。これが達彦の試合だね。あとすごかったの誰だっつってたっけ、すごいって、あ俺が好きなの誠司さん、すげえ面白かったんだけど俺の中で。誠司さんの試合めちゃめちゃ面白かったよ。会場で大爆笑したもん俺。めちゃめちゃ面白かったこれ。総合ですね。3分2ラウンド。アナボンは見たよリアルで。あれはもう普通に強すぎるぞ。達彦でやるわけねえじゃん。っていうかもう誰ともやんねえよ。ナボーと桃奈々、桃奈々良かったんだ。お疲れ見るまま。ナボ強いね。身長低いのに本当に強い。セミプロっつうかね、県大会優勝、黒帯かな、県大会取ってるとかそんなんじゃなかったっけ、千葉で。すごいよね。強いよな。バイちゃんちょっと座ってくれる、バイちゃん、バイちゃんね、着席してくださいね。久々しっかりと押さえつけておいてくださいね。これ以上あると結構大変なんでお願いいたしますよ。はい、盛り上がっていきましょうね。引き締めていかないとね、はい、ガチの試合ですから。ガチです、これは競技ですからね、はい、引き締めるところは引き締めないと。金梅さんが酔っ払いまくったもんな。はい、第7試合ヘビー VS ヘビー80キロ以上総合 MMA ルール、まあできんだろうね。3分2ラウンド行います。すごい、初めて見たけどすごい、 ありがとうございます。これ面白かったんだよねなんでメンチ切りに行ってんだよってすっげえメンチ切ってたかんで、ね、これね後ろになってるけどめちゃめちゃメンチ切ってんの、すっげえ面白かったよ。ファンタジースターあのね、和田レフェリーも苦笑いだったの、うん、和田レフェリーも苦笑いだよ本当に。ポンコツ重戦士で、この後もなぜかメンチ切りに行くの
めちゃめちゃメンチ切りに行くんだ。僕の体見てるみたいな感じで、はい、で、すっげえ違う、めちゃめちゃ面白かったよ、セイジさん。俺この試合が一番好きだわ。俺セイジさんのファンになったもん、ほんと。いや、じゃこれね、会場はめちゃめちゃウケてたから。もうすっごい面白かったの。これね、カメラのアングルだね。セイジさんの顔とかすっげえ面白いのよ。で、意外とマウント取ったりとか、マウントっていうのかな、まあ、最後返されちゃうんだけど、すっげえ面白かったよ、この試合。俺ツボだった。いきなりヒップドロップから入るんだよね。いや、超好きだわ、セイジさんのファンに。なんか負けたのに、セイジさんの方が面白かった。うん、これ。あ、蹴りだったんだ、これ。蹴りましたけど、こけてしまったよ。って怒られるんだよね。ダメだよってくっそ怒られてたから厳重注意だから。終わりか、選手選手。あれ、ちょっと寝てからの打撃ダメって散々言われてたの。グラウンドの打撃は禁止となっております。あ、折れたよ。えぐいぐらい曲がってたよ。なるほど、再開いたします。えぐいぐらい曲がってたよ。ファンタジーさんめちゃめちゃ強いよ。ちょっと先が読めない2人ですけれども、討論権。あー、カメラの角度のな。そうですね、ただそこを許さないのがまだ実は。でもがっぷり組んでたからね。誠司選手今日が腰強いんだよね。いやいや、これ面白かったよ。面白かった、面白かった。ほらかけたところをで、上取るんだよ。で、勝つの勝つのって言って盛り上がったの。肉プレスですね、今の。ほら。肉プレス、決まってるんですかね、これ。これで、取ったよ、取ったよ、つって。これ、勝つの勝つのっていう流れだったの。すげえ面白かった。で、取られるの。腕取られてるの、ほら。そう、がっちり決まってるの。タップアウト。あ、これカメラだね。これね、これ完全にカメラの問題。あのね、これしょうがない。これ生だとめちゃめちゃ湧いてたから。で、もうくっそ笑ってたし、くっそ湧いてた試合だったから。これあー、こんな感じになるんだな、あの放送だと。確かにこれじゃ滑ってる感じになるね。なるほど、なるほど。あー、面白いな。パフォーマンスじゃなくて本当にえぐれてたもん。がっちり言ってたよ。パフォーマンスじゃなくて、あ、折れた折れた折れたとかみんな言ってた。止めて止めてみたいな。なんでタップしないのとかみんな言ってたよ。うん、まあ肘壊すだろうね。がっちりえぐられてたもん。いや、普通に強いよ。ガタイ見たらわかるけど、胸筋おかしいもんね。うん、じゃあみんな応援してくれてありがとうね。もう俺寝るわ、多分ね。あれっすわ。本当に。応援してくれてありがとうね。じゃあ、みんな、ステゴロ3、見たいか!見たいか!